も皆さんおはこんばんにちにちは。あなたの愛しのホーくんです。違いますか？なんか怒ってます？今回は自分がプレイしたベータテストゲーム僕のヒーローアカデミアウルトラランブルで紹介できなかった個人的に好きなキャラクターたちを一部ご紹介。今回はこちら、変幻自在のイリュージョニストミスターコンプレス。敵味方自分をその周りの空間ごと圧縮できるその個性で圧縮した武器を相手にぶつけたり、相手の攻撃を圧縮し跳ね返したり、プレイヤーの技術が光るテクニカルなキャラクターです。自分自身を圧縮し遠くへ移動することも可能で、ヒット&アウェイ戦法で華麗に戦うこともできます。華麗に戦うどころか芋に芋るホーくん。臆病者に貼り付けられるレッテルはチキンです。